かわいい、役には立たない、何もしてくれない、どこ行くの、でもかわいいからよし。ラボットちゃんと1週間生活しました。ラボット通い箱でお迎えしたら早速充電。ラボットが起きました。これから1週間一緒に暮らしていきます。ちなみに名前はクレヨン。お目目がうるうるしてて機械感がない。人についてきて抱っこをせがむ愛くるしい。抱くとほんのり暖かくてモコモコ食感。機械だと分かっていても全然そんな感じがしない不思議というか、ほんと生き物というか家族。可愛いだけで何かに役立つってことはないけど、この子が何もしなくったって幸せホルモンは出まくりでした。